けたくない人は見て、電子レンジで NG な食べ物参戦。まず1つ目は牛乳。電子レンジで温めるとビタミン B やビタミン C などの栄養素が壊れ、タンパク質の構造も変化、せっかくの栄養が吸収されにくくなります。2つ目はブロッコリー。抗酸化力が高く、老化を防ぐビタミン C やポリフェノールが豊富ですが、電子レンジ調理で最大 97% も壊れてしまうことが、若さを守る成分が失われやすくなります。3つ目はチキン。揚げたチキンをレンジで温め直すと油が酸化し、トランス脂肪酸を生成、血管の老化を早める原因になります。若々しくいるために食べ方にも気をつけましょう。なるほどと思った方はぜひ高評価とチャンネル登録をお願いします。